体育館の瓦礫を撤去して汚泥をまた出すと。とても我慢していらっしゃる。一番探してたものが見つかりました。今亡くなった律のためにもやっぱりあげていて、やっぱ家族と結構つながりの深いものだったので、それをじゃあ律くんにも見えるところに。思いは一つですから、無関心でいる人が一人でもいるといけないな。頑張ります。